雷影殿の呼びかけにより今ここに五影が集った。この場を預かる三船と申す。これより五影会談を始める。時間が惜しい。まずはわしがお前らを召集した理由を話す。わしがお前らを召集した理由、それはいい加減お前らの真偽を問うためだ。またいきなりじゃぜ、雷影。真偽とは大げさな物言いじゃな。白々しいこと言うな、土影。お前が一番怪しいんだぞ。なんじゃと？木の葉、岩、砂、霧、お前らの里の抜け人で構成されとるのが暁だ。しかもお前らの中には暁を利用してきた者がおることも調べがついておる。利用？利用とはどういうことだ？風影のくせに何も知らされてないのか。お前らはかつて暁を利用してきたのだぞ。今や大国は一様に安定してきた。軍拡から軍縮へと移行しとる。じゃがそれには当然リスクがつきまとう。突然戦争になったら誰が戦う？そのリスクを回避する一つの方法が戦闘傭兵集団暁だったということか。奴らは安い金で戦争を請け負い、その上最高の結果をもたらしてくれたもんじゃぜ。開き直るな、土影。どうなされた水影殿。ここまで来たので正直に言います。実は先代の四代目水影は何者かに操られていたのではないかという疑いがありました。それが暁の可能性もあった。だから霧隠れとしてはそれを公にするわけにはいかず。やはりお前のところもか。まったくどいつもこいつも。立場のことで言い争う前に一つ、この場にいる皆に伝えたいことがある。なんだ？暁のリーダーはおそらく内葉まだらだ。何？わしにもまだよくわからんが確かな情報だ。奴は死んだとばかり思っておったが、まさか本物の化け物だったとはの。中立国の立場から言わせていただこう。こうして五影が全員揃うこともめったにあることではない。どうであろう、暁を処理するまでの間、世界初の五大隠れ里忍び連合軍を作ってみては。連合軍だと？良い案だ。今は非常事態に等しい協力こそが必要だ。わしも別に構わんぜ。だが問題は連合軍の権限を誰に託すかじゃが。あなた方だけでは揉め事になる。それゆえ拙者から提案させていただこう。陣中力が木の葉の九尾だけとなった今、それをどう導くかが鍵となる。そしてそれぞれの性格、年齢、諸国への顔の利き方を含めて判断した結果、拙者としては火影に忍び連合軍の体験を任せてはいかがかと思うが。なんだと？なぜだ？なぜこいつに忍び連合の体験を任す？こいつは忍びの闇の代名詞がつく男だぞ。これは中立の立場から冷静な判断で提案しているだけでござる。私でよければその任を請け負うつもりだ。ふざけるな！そのようなこと誰が。ちょっと待っていただきたい。火影殿、その包帯の下の右目を見せていただけませんか。青、火影様の包帯の下とはどういうことなのです？どうにもこれまでの流れが釈然とせず、勝手ながら火影殿に対し私の白眼を使わせてもらいました。するとそこに見えたのは
遥か昔戦ったことのある内派止水の車輪ガン。止水の同術はあたかも己の意志であるかのように疑似体験させる術だった。おかげ、お前まさか三船を術にかけ事が有利に運ぶよう仕向けたのか。他の方々を騙すことはできても私の白眼はごまかせませんよ。おかげ殿。貴様。ハロー次から次へとなんだ。内派サスケが侵入してるよ。さてどこに隠れているんでしょうか。みんなでサスケを探してみよう。おう、なんだと。サスケ？なぜあいつが？それじゃゲーム開始。誰が一番最初に会えるかな。飛んで火にいる夏の虫とはまさにこのこと。ダルイ C。 はっ B の敵を取る。行くぞ。この会談も面白くなりそうじゃぜ。青殿、ほかげの同術がまだ継続中か確認していただきたい。いや、今は経絡系のチャクラの流れも穏やかだ。術は解けている。ほかげ殿、信用を欠いてしまったな。こんな手を使わずともあなたに決めたやもしれぬのに。やもしれぬでは困るのだ。わしは忍びの世界を守るためにどんな手でも使うつもりだ。話し合いでこの世界が一つになることはない。時間をかけて道徳的にやっていては何も変わらん。理想を実現するには時間がかかるもんじゃぜ。良かれと思っても結果不信を生み、わだかまりを生み、憎しみを生む。団蔵、今はお前の言っていることすら信用できん。信用があろうとなかろうと結果は必要だ。それが世界、それが人間だとするなら未来はないな。分かち合うこと、信じること、それをやめたら世界に残るのは恐怖だけだ。道徳を考慮しないやり方や諦めは今の俺にとって受け入れがたいものになった。難しいことを簡単に言うな。里を治めることをまだ何も知らぬガキが。今のうちに聞きたいことがあったら何でも質問しろ。先輩として何でも答えよう。のう、団蔵。だと。なら一つだけ問う。おお、何でも答えてやるぞ、若造。あんたたちはいつ己を捨てた？さてガラ、俺たちはどうする？前の奪回任務では木の葉に協力したが、今は暁になり下がった輩だぞ。内谷サスケか。嘘だ！そんなのデタラメだ！そんな、まさか。嘘ではない。
これこそ内杯たちの真実。奴はサスケのため、木の葉のために死んだ。どういうことだ？それがもし真実だとして、それを知ったサスケはなぜ木の葉に戻ってこない？サスケの師としてサスケの本心を分かっているつもりだろうが、とんだお門違いだ。本物だ。本物の復讐者だよ、彼は。なんでだってばよ。なんであいつが。どうしてこんなことになっちまう。どうして復讐に向かっちまう。仕方ないのさ。それが血塗られた内派の憎しみの運命。遥か昔、忍びの祖陸道仙人の時代から続く憎しみの呪いなのだからな。憎しみ、呪いだと。かつて陸道仙人には2人の子供がいた。共に修行し共に成長した2人だったが、彼らの平和に対する思想は2つに分かれた。兄は平和には力が必要だと悟り、弟は平和には愛が必要だと悟った。そして陸道仙人の後継者を選ぶ際、仙人は愛を求めた弟を指名したのだ。この決定に怒った兄は弟を憎み、争いを仕掛けた。時が経ち、血が薄れても2人の子孫は争い続けた。兄の子孫は後に内派と呼ばれ、弟の子孫は後に千手と呼ばれるようになる。千手、つまりは初代火影の一族か。そうだ。俺は初代火影である千手柱間と幾度も幾度も拳を合わせた。渦巻きナルト、お前の中にはあの千手の火の意志が宿っているのがわかる。千手と内派、火の意志と憎しみ、ナルトとサスケ。お前たち2人は運命に選ばれた次の2人になるだろう。サスケは内派の憎しみを全て背負い、その憎しみの呪いを世界へぶつけるつもりだ。最も強い武器であり、友であり、力である憎しみ。それがサスケの人道なのだ。お前はいずれサスケと戦うことになるだろう。いや、俺がお前にサスケをぶつける。長きにわたる因縁の戦い、内派の存在をサスケに証明させるためにな。サスケはお前のおもちゃじゃねえ。勝手なこと言ってんな。くだらないその証明が目的なら、なぜ美獣を集める？お前の目的は一体何だ？何が望みなんだ？そうだな。強いて言うなら完全体になることか。どういうことだ？お前らに話してもあまり意味がない。もっと効果的な場で話す。お前らとの会話楽しかったよ。じゃあな。先輩。
このバカでかいチャクラは。来るぞ。派手な登場だね、まったく。小僧、憤怒の恐怖を教えてやる。おっと、なんかすごい怒ってるんだけど。こいつらは雲隠れの上人。真ん中のでかいのは雷影だ。簡単には通してもらえない。そういえばカリンはさっきの衝撃を利用してうまく隠れたようだ。逃げ足だけは速いよね。まあいいけど、そうしてもらった方が思いっきり暴れられるし。我が弟 B の仇、この雷影自らが取ってくれる。